皆さん、今日もお疲れ様です。僕は365日外食している31歳独身の男のナゴグルです。今日はですね、この駐車場に停めて、向かうところがお店のちょうどね、横に駐車場があった、もんじゃ焼きのシャクシャクってところに行きたかったんですけど、なんかGoogle マップが最近バグるんですよねっていうので、まあおそらくこっちだろうっていうので、歩いて行ってるわけなんですよ。多分こっちで合ってんだよね。で、なんかその都会に行くとね、よく Google マップが最近バグるんすよ。特に名駅とかそちら辺に行くと、まあしょうがないってことで雨の中歩いていくって、あー店だなーとか思って一周回ったら、なんとですね、お店の横、まあ本当に真横だったっていうねあのなんかネオンに向かって歩き始めたんだけど全然違った。そしてお店の目の前でね、カメラが曇るっていう、全然見えないなんか本当にモザイクかかってるみたいなそう、ごめんなさい。こちらですね、今回行くところはシャクシャクというところなんですけれども、店内はめっちゃおしゃれな感じ で雰囲気も素敵なところですよね。で、こんな素敵なところでなんともんじゃが食べれるっていうので、もう本当に楽しみでしかないっていう感じなんですよ今日は。で、コース料理にするのがおすすめで、コースにするとこういう可愛い感じで出てくるんですよね。あとは肉タワーコースとかもめっちゃおすすめ で、あとはそうですね、お酒とかも結構充実してて、もうなんかメニュー数も多くてね、もう何頼もうか本当にワクワクしながら見ちゃいますよね。そう、メニュー表を見るのがね、結構楽しいって言われて、僕はね嬉しかったな。こうやって見せます普通の単品メニューだと可愛い感じのやつが出てこなくて、男らしいもんじゃ焼きが出てくるんですけど、ポイントはコースなんですよね。鉄板焼き、まだまだメニューがありますよ。もんじゃもあるし、鉄板もあるし、あー、じゃがバターとか麻婆豆腐とかもいいね。とんぺ焼きもいいね。なんとね、焼肉もできるんですよこの鉄板で。いろいろありますよ。あ、お好み焼きもあるんやね。で、その下が焼きそば。わあ、いいね。ビビンバ。あとはお酒もこだわってるみたいで、梅酒めっちゃこだわってるみたいで、これなんかその500円で出た番号の麺のやつが飲めるっていうので、今回はそのシルバーの3番の山崎は出たいと思います。で、こっからね、実は見えるんですよ見えて、そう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 、サバこっち、サバこっちって言って誘導しながら行くと、なんかこういうゲームをしながら山崎の梅酒が飲めるということで聞いてもらいます。楽しかったなこれ。わ、出た、3番シルバーの3。昔こういうなんかやつ買ったんだよね、そういえば、なんか遊びでやるためにそれがここだとできるっていうね。で、そしてこちらが気になるもんじゃでございます。明太もちチーズ海鮮スペシャルと、あとはカレー、簡単いろいろチーズカレーだっけ、何言ってんけな。で、これが肉タワーですね。で、肉タワーはもうもやしと肉とニラガーとキムチかな。で、この味付けがもう本当にたまらなくて、もうこれ絶対ね、家でもやりたくなるような、真似したくなるメニューですね。くっそ美味しかったですね。これ見てください。うわ、今日これの豚肉バージョンやったんです。これはめちゃめちゃいいね。野菜も取れるし、牛肉も食べれるし、素敵だな。今度これやりたいな。ニンニクも入れてさ。そして明太子、丸々1個入ってるのいいよね。皆さん、もんじゃとかってやります？やんないですよね普段。僕これ食べたの多分ね、13年ぶりぐらいのもんじゃなんですよね。本当に13年ぶりじゃないかな、もっとか、中学校の時とかってなると。
31になったからさ、中学校って何年前だ。うん、ごめん、あのナレーション撮ってるからあの頭が回んないですね話すに必死で。で、あの東京の月島でお好み焼きを食べて、でその前はそのお父さんが出張に行ってきて買ってきた月島のもんじゃを家で食べた時のあの感動、もう愛知県の田舎では絶対に食べれなかったものは東京はこんな美味しいご飯があるんだと思って、でね、もんじゃどんなもんじゃいっていうのがね僕の夢だったんですよ。ちょっとなんかスタイリッシュな都会の人しか使わない言葉みたいなね、いいっすよね、どんもんじゃどんなもんじゃいって言って、それを言いながらね入ろうと思ったんですよね。スタイリッシュなシティボーイの気分でって言おうとしたらさ、めちゃめちゃおしゃれすぎて言葉を失ったよね普通に。でそしてね、もんじゃの食べ方がね最初全然わからなくて、もうなんか炎上するんじゃねえかなって思うような食べ方もね最初しちゃいそうになって、お前それでもグルメ配信者かよって、もう最近炎上し気味なので、ちょっとあの世の中のことをねもうちょっと勉強したいなと思いました。もう絶対ね、そのまあなんか友達もよう知ってんのがよくわかんないんだけど、一緒に行った子が、さっきお酒引いた子ね、真ん中からだけはやんなよとか言って、もんじゃの食べ方知っとるって言われて、真ん中だけからグワー行くなって言って多分炎上するよって言われて、あそうなのって言って、へえーと思って勉強になったな。明太おもチーズもんじゃ、こうやって端から行くんやって、でこうやってすくって、そっからこうやってなんか熱して一口サイズにして食べるらしいよ、もんじゃの食べ方って。知ってた？うん、全然うまくいかないっていうね多分量が多いんだよね多分これ。まあすごい、まあチーズが伸びた感が伝わったからまあいいか、美味しいし。でこれが簡単カレーチーズなんとか、なんだったっけな、簡単楽々チーズカレーもんじゃだ、あ楽々だった、簡単じゃないわそう染み出てくんだよ。そしてチーズがどっさりだったでしょう。でチーズが溶けてねパリッパリになって、さらにこのコクがいいんですよね、濃厚さの。もうジュクジュクいって美味しそうや。ぜひこれを見ながら皆さんも白飯食べてください。もんじゃ食って炭水化物を食べる、あそんな食べ方しないか。なんか大阪人って炭水化物の炭水化物みたいな、お好み焼きからの白飯っていくっていうじゃないですか。東京の人もそれやるんかな、やるって人コメントで教えてください。もう僕の中でやるっていう体になっちゃってるんで、もうこのチャンネル登録とか4万人ぐらいいったんで、結構僕にも発言のね責任っていうのが出てくるんでもう全然違うよっていう人はねコメントください。むしろ愛知県の人も結構ね、僕コメント欄でねいろんな常識やマナーを覚えてってるんですよ。そのお前マジでそれやめろよみたいなっていうので、いろいろ学ばさせていただいておりますということで、そうですね、無事僕も31歳になったということでね、美味しいもんじゃのシャクシャクでこうやってね動画を撮ることができて本当に幸せな気分になりました。ここのもんじゃもね、だしが決めてみたいで、鶏丸々煮て鶏からぶわー出して、もう本当に髄の髄まで、そのね鶏ガラがめちゃめちゃ美味しいらしいんですけど、普通に美味しかった。だけど比較ができない、俺もんじゃあんま知らないから、けど美味しかったんだよね。もうぜひね、もう最初から最後まで、そしてね見せてくれるんですよ。もう最初から出た瞬間にうわすっげーと思って、あの時点で写真撮れたよね。僕の知ってるもんじゃって地味でダサいイメージでうまい、まあっていう感じのイメージだったんですよ。下町の料理だしね、下町の江戸っ子が作ると言ったらの、まあ、そんな派手じゃなくてさうまけらっていう感じのイメージだったんですけど、これはねもう写真撮りたくなるし、
もう最後までうおっていう感動が止まらんすよね。っていうのでめちゃめちゃこれはなんかねやりながら盛り上がるなって思いました。友達とさああだこうだ言いながら修学旅行の思い出も話しながらとか、修学旅行とかそういえば皆さんねどこ行きましたか、修学旅行の思い出とか、まあ、思い出言ったらハードル高いかどこ行ったかみたいなのまたコメントで教えてくれたら嬉しいです。僕はですね東京に行ってもんじゃ食って、まあ、中学校で大体思春期じゃないですか、思春期なんでまあなんか行くのめんどくせえわとか言ってずっとお台場のなんかショッピングモールにずっといたっていう、何してんのっていう、もっとなんか課外活動しろよっていう、ちょっと行ってったんですよね多分。俺はこんなこういうところでいいやみたいな、こういうところでいいやじゃねえよっていうね。まあそれこそ中学校1年生の時に愛知九博のやった時に課外学習みたいなので行ったんですよね、中1の時、中2だったかな、多分中1だな、うん。で中1の時に行った時も行きってずーっとベルギー館でベルギーワッフルを食べてたっていうね、おはいって感じじゃないですか。いろいろなパビリオンを行っとけみたいな、グローバルな活動をしとけって言って、まあ、それがやってなかったから僕今グローバルじゃないかもしれないですね。本当にもうねちゃんと行ったからにはね満喫しろよってねめちゃめちゃ言いたいです。なんで俺生きてたんだろうって言って、まあ、結局独身じゃねえかって言って、いや本当カツを入れてあげたいですね。もう本当にタイムスリップできたら、皆さん何を話してんだっていう感じではありますけれども、はい、ぜひこの動画がいいなとかね思ったらねチャンネル登録お待ちしております。そしてコメントもねめちゃめちゃ励みになっておりますので皆さんもぜひまたよろしくお願いします。はい、それでは皆さんぜひあのもんじゃを食べに名古屋のシャクシャクさん行きましょう。名駅から歩いて行けるけど国際センターが近いかな一番。はい、それでは次回の動画でお会いしましょう。また来週。